実際そうだったんだよ。仲間の勝ち。参加してる人はそれうちは風見と違うんだな。またこれ。評価変えてる。動線としてしてみりゃ分かるって。実力です。俺の話聞いて分かったら、ゆきやさんだけだよ。ゆきやさんなんかそういう関係に運動家みたいな。参拝山にこれに絡むと騙さない。シャンデナーは誰？シャンデナー斉藤さん？どこにいるの？斉藤さん、サイドマークないよ。でもさ、西の営業はね、大学にあれがね、あそこだから見えるんだよ。今にだってそれだけで考えちゃったから。全然ね、政治に絡まないときだよね。話す